俺、留年したよ。だから来年はアリスと同級生、アリスと同じ教室なら頑張って通えると思う。そうだけど、今更なの？別に丁寧な言葉にしなくてもいいよ。だってそれも今更でしょ。そもそも俺はそんなの気にしない。呼び方も今まで通りでいいよ。なんならくんづけもいらない。でもじゃないよ、俺は俺がよく知っている君でいてほしいんだから。俺がよく知っている君が好きなんだから。だからこれまでもこれからもずっと一緒でよろしくね、アリス。防戦部での僕の気持ちを答えよ。別に俺は何とも思ってないけど、はあ、アリス、問い5まで終わったよ。丸付けお願いして。アリスが勉強会しようって言ったんだろう。はあ、アリス、ほらアリス起きて。起きた？ずいぶんタイミングのいい寝言だね。でも眠ってる君を見るのは初めてだ。かわいい。ねえ、俺君と同じクラスになってから頑張っているんだよ。早起きも勉強も騒がしい人たちも苦手なものはたくさんあるけど、少しずつ克服しようとしてるんだよ。俺の近くには大好きな君がいるからね。好きな人に苦手なものから逃げてるかっこ悪いところを見せるのは嫌だからね。好きな人にはかっこいい姿を見せたい。それで本当は起きてるんでしょ。しらを切るつもりかな。こうなったらしょうがないな。おはよう。どうしたの？口をパクパクさせて。夢？へえ、本当に夢だったのかな。ま、それはいいとして、問題解き終わったから丸付けをしてよ。寝ぼけてる？君が勉強会をしようと言ったんだろう。ねえ、本当は最初から起きていたよね。
わかりやすい。嘘をつくときは右上を見るって言うよね。寝たふりをして俺の本音を聞き出そうとしてたの？否定はしないんだ。そうなんだ。別に心配しなくても、俺の本音はいつも言ってることと変わらないよ。大好きな君と一緒にいれて嬉しい。今は苦手なことでもいろんなことを頑張ろうと思ってる。これが本当じゃなければ俺は毎日教室に通えてないよ。全部君のおかげだよ。ありがとう。どう？そうならよかった。それで俺の回答はどうだった？やった。じゃあ今日の勉強はこれで終わりだね。さて残りの時間は俺との時間だ。俺は君とどこか外に出かけたいんだけど、どうかな？